初めていこうと思うんですが最初にこのとムチ先生がみんなに振り入れをしてくれますで振り入れをした後にちょっと踊り込みでやった後自主練の時間を今日設けますのでその時間で自主練してもらって15分の休憩を入れて1人ずつ今日をオーディションをしようと思います、はい、ではレッスンやっていきましょうお願いします お願いします、yes. 新プロジェクトの撮影の時も、みんな歌詞ね、覚えたりして、口ずさんで踊ったりとかしてるから、それが癖ついてるのはすごいいいことだなって、見てて思いいまましたありがとうございます35番の生お願いしです。 The <laughs> 같이 열심히 하고싶어가지고 근데 이제 4월쯤에는 갈네 감사합니다 만 우승을 가니다하습니다고생하니다 うううううういいい経経験験以外で自で自分は今ままどをううをしししててて、きたたななっ思ののールががりすすそ一応今もアイド目目指指らとみありがとうございます38番のですよろしくお願いしますしお願いします。

ても確認し隔離したもしてさせてもらえるのであれば、こっちに引っ越す、あ覚悟もできたので、<laughs> すごい強いなと思ってありがとうございますて、本当に。 はい、こっちが来るみた幸せになるような表現をしてくれるのでやっぱ勉強になります、はい、お仕事とか自分でやりながら両立しながらジップロジックトとかも活動したいって思ってるその方たちにやっぱり自分がやりたいって思えることのエネルギーってすごく強いと思っていてでそのやりたいことをエネルギーにしてそれが楽しく か大変なななこことともも頑張れるるるみたいいろもすごくあるなって思のでてて自分が楽しめることとか本気で打ち込めることに打ち込んでいる方がむしろ大変なことを乗り越えられるみたいなものが私の中ではすごいあるなと思っていて私なりの意度を表現したいなっていうのを表現できるバージキプロジェクトで私と同じように社会人の方はなんかこう一歩踏み出して。 た本気ででやっってていいくこととがまた仕事でも頑張れるるけにになななんじゃないかなと思って一緒に仲よろしく <laughs> <laughs> お,お願いします。 どんどん見たいなって思いましたはいありがとうございます、うん、ありがとうございます54番前田裕香ですお願いします Yeah. <laughs> 一緒に探してくれた番のなんか理由とかきっかけとかかかきっけあります将来表舞台でなんか活躍できる人に憧れていてで少しでもそのきっかけになれたらなっていう気持ちとあともう普通に見て視聴者ファンとして見ていて憧れもあったので自分もチームメンバーとして活躍できたら嬉しいなって思いま ありがとうございます嬉しいです55番の滝野由美ですよろしくお願いしますよろしくお願いします 諦めきれてないっていう気持ちはまだあ,ままだある。まだ。あるうんい。普段のかを意識してその撮影とかだったり、そういうこういうジプロジェクトの活動がすごい好きなので、今はジプロジェクトでそういう自分自信を磨いていきたいなっていう風に思っています。リノ、うん、が言った、今これがしたいっていう気持ちに沿って動いてる。 かっこいいと思うし、周りかししとかに、お待たせとかしないで。はい、ただ自分がしたいこと、を自分がやるっていう。素敵なんではないでしょうか。はい、全然自信持ってお話してほしい。はい、全然、はい。九十七番、今井みのりです。よろしくお願いします。お願いします。 何人もいらっしゃってって嬉しいよね。<laughs> うーん。ん <laughs>。あ、そうそうそうそ私が質問したいのは、自分には自分認められてないんですけど、踊り続けよう、ジプロ待てようって思えてたきっかけを知った理由。<laughs> 本当に少しまとめちゃんですけど、本当に歌詞が大、ね、好きで、<laughs> 本当にもうなんか来るだけ。 なんか次の昼過ぎ行ったら「うん、ああこのおしい!」ってなってそれでやっぱり自分のこ背中を家事が本当に先生たち、うん、先生たちの安心感が本当に強くて、うん、ちょっとうち <laughs> ぱり頑張ろうってなれる <laughs> です。 はもう憩いの場のような、うん、誰でもどの年齢でも輝ける場所だと思いますこのスタジオに来させていただくのは初めてですごく初めましての、ね、先生に見ていただいて緊張してしまったんですけどすごく自分の審査だけじゃなくて他の子が全力で踊ってる姿を見てすごく刺激を受けて来てよかったと思いましたありがとうございますでも前々から YouTube で していてすごく興味を持っていたというの,とと普段初心者の方にダンスを感仕事をしていてその中で自分自身がまず楽しまないと初心者の方にダンスの楽しさを伝えられてるのかなっていうのが最近すごく自分の中で考えていたことだったのでプロジェクトを続けて自分がリクバダン楽しむことでいろいろな方にその魅力を伝えられたらいいなというふうに思います。 先生が届ったりとカメラマンさんだったり皆さんの前で一人で踊るっていう場がまず不審査結構緊張したので振りもちょっと飛ったりしたんですけど自分の経験としてかみしめていい場にできました良 <laughs> かったです <laughs> ありがとうございます。<laughs> ハイプボーイをおすすめします。たニジンの方 どこがなんかおすすめポイントみたいなここ見てほしいみたいなありますか？作品の方の動画なんですけど、上からドローンで撮影してたり、あとスケートボードしてるお兄さんとか後ろ出て,てきて結構、ま、見て面白い映像になってるので、いいなのでぜひ見てほしいです。いいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。も、はい、ともとアイドルアカデミーにも参加していて。 これに参加することで何か新しいものを発見できたり一つの成長につながると思って参加しました。 やっぱ気持ちって大事です、ね、気持ち大事なんです当って押された背中を私ですって、うん。あとここに書いてあることと発表してもらったことがあってでないんで、ね、る。うん ねまあ、やっぱりなんか私実力、実力ちょっとやっぱりなかったかなとか、もっと望むたいいなって思は、もうん、きっかけになれば、うん、きっかけになって嬉しいです。頑張ってくれれば、頑張ってくれるのか。うん、ちょっとそれも見込んで決めてるんだよねンバをいや、はい、かなり未来を想像して決めましたね。うんまあっと、ハート